演舞開演。どうも、本日はこちらトワイニングアールグレイの中から、こちらの5種類があるのですが、まずはこのシンプルなアールグレイを飲みたいと思います。さあ、シンプルな、どんな味わいになるのかな。香りがすでにいいです。お湯を注ぎます。紅茶が焦っちゃダメなんで、しばしばし。アールグレイティー出来上がりました。では飲んでみたいと思います。これまで飲んできた紅茶と違いますね。これいわゆる午後の紅茶の香りとかとは全然違いますね。入れたてというのもあるのかもしれませんが、茶葉のしっかりとした香りが鼻に辛くて人の汗にほのかな味わいが口から出ます。午後の優雅なひとときにぴったりの紅茶ですね。ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると嬉しいです。パソコンおよびスマートフォンのアプリの方はクリックをお願いします。